アメリカのお客様から掛け軸の染み抜きのご相談を頂戴いたしました。掛け軸を海外にも広げていきます。掛け軸塾。はい、どうも、掛け軸塾の野村です。掛け軸の修理のご相談の中で多いのが、掛け軸にもシミが発生してしまったから何とかしてほしいっていうご相談なんですけども、今回はなんとアメリカのお客様から掛け軸のシミ抜きのご相談を頂戴いたしました。で、ご相談いただいた掛け軸がこちらです。これは富士山と梅が描かれている作品なんですけども、全体的に茶色く汚れてしまっているので、富士山の雪の白い部分が全然浮き上がってこない状態で、もう沈んでしまっている状態ですね。で、あと小さなシミの斑点も発生してしまっているんで、作品を鑑賞する上では、すんごい邪魔になりますね。で、お客さんは、この掛け軸をすごい気に入られてるみたいで、このシミが抜けたら富士山と梅がもうすっごい浮き上がって見えるはずや、めっちゃ良くなるはずやってみたいな感じで、めちゃめちゃこっち力強く熱く語ってらっしゃいましたね。はい、もちろんシミ抜きっていうのはやりすぎると逆に不具合が発生するリスクがあるっていうのを説明させてもらった上で、できる限りのシミ抜きをさせていただきますっていう、お話をさせていただいて、そこら辺はちゃんと納得していただいて、お願いしますっていうことでお仕事を頂戴いたしました。はい、さあ今回はこちらの掛け軸の修理の様子をご紹介させていただきます。それでは早速行ってみましょう。掛け軸のシミ抜きを行うには、今の掛け軸に使われている裏打ち紙を除去しなければなりません。裏打ち紙は糊で接着されているので、水でふやかしてめくっていきます。だいたい掛け軸には3枚から4枚くらいの裏打ち紙がついているので、それらを1枚ずつ慎重にめくっていきます。で、中には糊の接着力が強くてめくりにくい場合がありますが、力尽くで無理にめくろうとすると作品もその裏打ち紙にひっついてきてしまって破れてしまう可能性があるので、少しずつ丁寧にめくっていかなければならない非常にデリケートな作業です。旧裏打ち紙の除去が終わったら、専用の薬剤で作品を洗浄していきます。まんべんなく全体に薬剤をかけ終わったら、ハケで薬剤を伸ばしていきます。だいたい10分から20分ぐらい時間を置いて汚れの成分が分解されるのを待ちます。はい、汚れが分解されて落ちているのが分かりますね。この流れをだいたい2回から3回ぐらい繰り返して行います。で、洗浄が一通り終わったら、水でしっかりと薬剤を洗い流していきます。洗浄が終わったら、今度はシミ抜きの薬剤を塗っていきます。服とかでもそうなんですけども、汚れは洗濯で落としますが、シミはシミ抜き剤で落とすのと同じで、洗浄とシミ抜きっていうのは別の薬剤を使います。このシミ抜きも30分から1時間ほどかけて様子を見ながら薬剤の濃度などを変化させて行います。洗浄、シミ抜きが終わったら、次に作品の裏から新しい和紙を接着させていきます。まずは作品に水分を与えて、作品のシワをしっかりと伸ばしていきます。この作品のシワを伸ばす作業が実は簡単そうに見えて、裏打ちの作業の中では一番難しい作業です。で、作品のシワを伸ばし終わったら、裏打ち用の和紙に糊を塗っていきます。この糊の濃度も作品の状態によって変化させます。必要最低限の糊の量になるように、ハケで余分な糊を取っていきます。さあ、いよいよ裏打ちです。裏打ち紙にシワがいかないように、少しずつハケで作品に撫でつけていきます。作
作品に裏打ち紙を接着し終わったらハケで撫で込みを行い、作品と和紙の間にある微量の空気を抜いていきます。こうすることでより強固に作品と和紙が接着します。ハケでの撫で込みが終わったら、今度はハケで裏から叩いていきます。こうすることで和紙の繊維が作品に絡まって、より強固に作品と和紙が接着します。裏打ちが完了したら板に作品を仮止めして乾燥させます。これを仮張りというふうに言います。肌裏打ちが終わって作品をカットし終わったら、作品に生地を貼り合わせていく付け回しという作業に移ります。で、掛け軸はよく大きな生地の上に作品を直接貼り込んでいるように勘違いされる場合が多いんですけども、実際は小さい生地のパーツをだいたい3ミリぐらいの糊代で貼り合わせていくことで成形されていきます。ハケで塗っていく糊の量は多すぎても貼り合わせる際にはみ出して汚れの原因になりますし、少なすぎても接着しないので最適な量で塗っていく必要がありますが、これは結構ね、慣れが必要です。生地をカットした後は必ず生地の糸が出たり毛羽だったりするので、糊で毛羽や糸を押さえます。今回お客さんが選んだ生地です。結構悩まれてたんですけども、この薄いブルーの下地に白と銀で織られたボタン柄の文様の生地が作品の富士の白色を引き立てると感じたみたいで、こちらの生地を選ばれました。で、今回は作品の周りに約 1.5 ミリの白い筋が見えるように組み合わせていきます。約 7.5 ミリの筋の左右両端3ミリずつが糊代となって、残りの 1.5 ミリの部分だけが正面から見えるようにするという、非常に細かい作業になります。白い筋が 1.5 ミリだけ見えるように柱の生地を貼っています。上下の生地も貼っていきます。綺麗に白い筋が見えてますね。掛け軸は作品の保護のために両端を裏面に向かって内側にだいたい3ミリぐらいの大きさで生地を折り返します。これを耳折りと呼びます。付け回しが終わって2枚目の裏打ちである中裏打ちが終わると、この耳折りの部分だけを残して仕上がり寸法に合わせて余分な部分をカットしていきます。この赤線で囲っている部分が耳折りのための折り目です。折り目に沿って両端を裏面に向かって折っていきます。折った部分に糊を塗っていき、しっかりと接着させて耳折り完了です。反対側も同様に行います。仕上げ作業に移っていきます。掛け軸の上部に八層と呼ばれる半月状のキーを取り付けていきます。掛け軸をかけるための紐である掛け代と、巻くための紐である巻き代を取り付けていきます。次は掛け軸の下の部分の仕上げです。軸先を取り付けた軸棒を取り付けて完成です。この後最終検品を行って、いよいよ掛け軸の完成となります。
はい、長い工程を経て掛け軸の修理が完了いたしました。まあ、汚れも落ちてシミも抜けましたけども、まあ、真っ白にすることなくこの作品が歩んできた歴史を残しながら仕立て替えをすることができました。作品を真っ白にしてしまうとこの作品の風格みたいなものがなくなってしまうように感じられるので、まあ、そこら辺のバランス感覚っていうのは、まあ、修復する上で非常に大切になってくる、まあ、デリケートな部分ですね。まあ、我々はそこら辺を非常に大切にしておりまして、まあ、なるべく真っ白にするのではなくて、まあ、作品の古い良さとかを残しながら洗浄であったりシミ抜きを行うようにしております。まあ、お客さんが選ばれたこの生地も、まあ、おっしゃってたように富士山や梅をすごい引き立てて、まあ、全体的に統一感を持って鑑賞することができますね。はい、新しくなったこの掛け軸をまたアメリカのご自宅で飾っていただいて、まあ、末永くね楽しんでいただければ嬉しいなと思っております。はい、弊社では今回のように汚れやシミが発生してしまっている掛け軸の修理っていうのも行っております。困られている方はぜひお気軽にお問い合わせください。はい、このチャンネルでは今回のように掛け軸や表層の修理などについての情報を発信しております。面白かったな、ためになったなと思われる方、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは今回もどうもありがとうございました。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。